うわ、なんだ、おお、初めての方は初めまして、アルゼウス、続きやっていこうと思います。いや、今回でガーディゲットして最終回になるかもしんないな。海綺麗。鈴木様、やはり頼もしく強いお方。いいね、ラブラブだね。こういうカップル好きだよ。どうやって言ったらいいの？どうやって呼び出すんだ？あ、来た。ここまで入れば出てくるんだ。おお。すごい。ちゃんとハンドルついてる。いかちい。ハンドルいかちいな。というわけであそこまで行ってみますか。よし、着いた。皮膚島、汗ばむというか、暑いですね。そうだね、暑そうだね。しかし幽霊と野党というのも妙な組み合わせと言いますか、まあ、幽霊というか悪タイプだからね。申し訳ないのですが、茨さんに先導してもらえるとありがたいとか思ったりして。頼りないな、月さん。そんなんじゃガラナさん任せられないぞ。ああ、ガーディ、今頃どんな目に遭ってるのか。悪いようにはしないんじゃない、殺したりはしないだろうからさ。よし、着いた。まったく、手間かけさせやがって。ほら、進化しなさいよ。ここに来る勇気のあるポケモンは進化すると言われてること、うちらは調べたんだから。まあ進化させたいんだろうね。お前、強くなるぞ。強くはさせたいというか、なんだろう、悪いやつらじゃないと思うんだけどね、根本は。盗むのはいかんけどな。かわいい、ガーディ。また来た、お邪魔虫。違う相手をするわ。さあ、やっちまいな、雪の王。雪の王か。顔。顔よ。おお、すごい、ハンドボールの投げ方は。いやー、長かった。よし。火山が熱いからさ、雪の王も本調子じゃなかったの。つまり手加減してやったってことなの。かわいい。まあ悔しいんだろうね。大体こんな暑い場所で戦うなんて雪の王かわいそうだろ。あんたや、戦わせてんのあんたや。姉じゃだけどな。どういうこと？姉じゃだけどな、雪の王を戦わせたの。行け、ドクロック、毒まみれにしてやりな。急に？2戦目？嘘でしょ。チャーク、3試合きつかったな。深くね。待って、全員敗北？そうだよ。姉さん、息の王も多めの毒ロックも回復させたわ。こうやってずっと元気にすれば、傷薬のある限り戦えるってわけ。やめてくれよ。やめてくれよ。ガーディ。ガーディかわいい。何このおちびちゃん。いっぱしに邪魔するなって、ちっこいくせに。かわいい。怒ってるんだよね。やっちまいな、ドクロック。暑くて悪いけどさ、行きな、雪の。ちゃんと悪いと思うのがかわいいね。暑くてごめんねって。いや、ガーディ行けるよ。ガーディ、およしなさい。勝てっこないのです。ガラナさん。ガラナさん、どうしてここに？ガーディと待ってるはずでは。待ってはいられないよね。あの子が飛び出して海を渡り島までやってきて。どうやって？炎タイプなのに水大丈夫か？あんなに海を、父である仙台キングが消えた海を恐れていたのにですか？あ、そうなんだ。そっか、トラウマがあるんだね、やっぱ。ちゃんと迎えに来たんだ、仲間を。くなんかわいい。なになに、何か叫んでる。なんだ、かわいい。なんだろう。進化するんじゃない。
ウィンディに？おお、かっこいい。勇気を示しましたね。仙台キングの子供が進化を。勇気とは海を渡るではなく、困難に向かう強さを示すこと。うん。なんだよ、そっちが進化するの？まあ、どっちが進化してもね、良いんじゃないかな。ね、なんかおかしくない？あ、あ、なんだ？え、え？うわ！なんだ？おお！え？いかつ？いかついウィンディ。え？何が起きてるんだ？え？あ、これで荒ぶるんだ。この前の、あの、キングの時みたいに。ガララさん、危ないですよ。ああ、我を失ってる気がする。なんか誰かが叫んでるな。おお、なんだろう。え、どうしたのですか？不思議な雷を浴びて、荒ぶったのですよ。他のキングやクイーンと同じように。ですから、この島に来るのは嫌でしたのに。まあね、危ないからね。まあでもおかげで進化して吹っ切れたってのもあるけど。ああ、もうさっきまで有頂天気分だったのに、元おちびちゃんのせいで台無し。妹たち、逃げるよ。命あっての物種だからね。かっこいいよ、松さん。引き際がいいな。もう一匹のガーディどこ？あ、あそこいた。お待ちなさい。あなたたちのせいで。まあ、ガララさん、僕たちも逃げますよ。このままではウィンディに襲われます。さあ、イバラさんも急ぎましょう。とはいえね、このままの状態で放置するわけにもいかんしな。またお供え物を作らないと。ガララちゃん。カイさん来てくれたんだ。ガーディ、あ、いや、ウィンディをどうするの？まあ、どうするって言ってもな、私がするしかないな。私は、あの子の世話をするキャプテンとして、あの子を守ります。全力で。かっこいい。イバラ様、荒ぶるウィンディを沈めるには。何すればいいかな？沈め玉だよ。やっぱそうだよね。カイ、どうしたのですか？まあ、沈め玉が浸透してないのに、確かに。私だって新時代の長だよ、ガラナちゃん。さっきは流しましたが、その呼び方はおよしなさい。気にしてたんだ。ガラナさんだもんね、多分。でも、そうでしたわね。カミナギの笛でポケモン呼び、広大な翡翠のどこにでも行く。だから長に選ばれたのでしたね。そうなんだ。荒ぶるキングについても、ちょっとは詳しいよ。まあ、当事者だからね。特殊な技術でポケモンの好物を沈め玉と称して投げるんだよ。ね、イバラさん。私がするんだね、やっぱ。まあ、ガーディとウィンディのためなら私はやりますよ。あの、でしたら、ガーディの好物は僕持ち歩いています。彼女のパートナーだからか。偉大党の好物を作るとき、炎を出してくれるお礼として。なるほどね。さすが好き様。手際の良いこと。沈め玉とやらを作れますね。はい、作るとしましょう。おー、早くない？ここで作るの？早くない？おー、できた。できました。沈め玉です。沈める用意ができましたら僕に声をかけてください。おー、というわけで、あ、ここで一旦終わりたいと思います。3人ビシッと並んでるのかっこいいな。じゃというわけで、ここで一旦終わりたいと思います。ここまでご視聴いただきありがとうございました。イワラでした。ここまで見てくれてありがとうございました。投稿は2日投稿したら1日休むという謎のリズムを刻んでいます。ゲーム実況の他に歌ってみたや声劇、朗読、何でもやっていこうと思います。もしどこかで見かけたら、その時はどうかよろしくお願いします。